私のチャンネルへようこそ JBN1 ビュー。氷川きよし、一人焼肉中の自撮りショット公開、気を使わなくていいから楽 W。こないだ朝テレビで肉は食べた方が良いって言って、だからジョギングした後に友達が働いてる焼肉屋さんで一人ランチ焼肉。気を使わなくていいから。楽 W と印、焼肉屋で白の T シャツに簡易エプロンをつけている自撮りショットや、一人焼肉の様子の写真をアップした。歌手の氷川きよし、44、が自身のインスタグラムを更新し、最新の自撮りショットを公開した。またはその他のニュース。二宮和也、氷川きよしに感銘を受けた行動とは？紅白で学んだのは、それ。続けて批判ではないんですけど、なるべく謙虚に素直に書くんですけど、やっぱ物足りないっていうの一視聴者としてわかるんです。よといいエピソードが弱い、ため収録では少し持ってトークしてしまうなどとコメントした。出演者らがアンケートについて話す中、二宮は、でも俺、これが正解なんだなって思ってるのは、と前置きし、みんなが揃って同じアンケート書いている時の謙虚さってめちゃくちゃ大事だなと思ってて、それを思ったのが、紅白歌合戦の全歌手のアンケートを司会をした時に見たんですよ、と発言。そして、そうなった時にめちゃくちゃいろんな人がいるわけ、と明かすと、一番感銘を受けたのが氷川きよし大先生。としてアンケート用紙に書かれている氷川きよし様という部分の様を二重線で消していたと話し、俺が紅白で学んだのはそれ、様消すと言い笑いを誘った。二宮和也、氷川きよしに感銘を受けた行動とは？紅白で5月22日日本テレビ系2-3に嵐二宮和也が出演し、氷川きよしに感銘を受けた出来事について話す場面があった。番組中、ゲストの斉藤光は相談したいことがあるとして、アンケートで構成する番組多すぎないですか？と切り出した。丸私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために私のチャンネルを購読してください。最後まで読んでいただきありがとうございました。